ょっとステレオタイプかもしれないですけど、やっぱ和のあの小夜子っていうのがあるんじゃないかと。で、例えばあの竹内さんイメージを70年代化したような、そういうこうあの世界のまあこうちょっと美学っていうんですか、そういうものはとても強く僕はあの小夜子さんに感じるんですが、ただあの小夜子さんのすごかったのは、そういったものをあのともすればあの和のそういうこうあの世界っていうのはちょっと四畳半的なあのこうものにこうあの収めてしまうというか、そういうこうことになりがちなところを、彼女の場合はそれをまあ例えばパリコレといったような非常にこうどう言ったらいいんでしょう、こう明るいところ、あの輝かしいところっていうか、その四畳半的なものと全然違うところにこうこうトリップさせるっていうかね、そういうことをあのこうあの非常の努力があったと思うんですけど、まあ見るものには非常にこう苦もなくというか、あのこうやってのけているっていう、実は一番あのびっくりして、ああこうかなと思ったのが、この山本寛斎さんのポスターになった、山口さん自身が描いたイメージ画っていう、これで見ると分かるとすごくアフリカ的なデザインなんですね。これをご自身がお描きになってる、もちろん寛斎さんの世界っていうのもあると思うんだけど、これもちろんあのアンリ・ルソー の, あの絵のある意味でのパロディーだと思いますけど、このヨーロッパ的なものもあれば、その非常にジャパニーズ的なものもあれば、東洋的なものもあれば、実はいやもっと遠いアフリカ的なこういう動物がいる世界、何かねこう我々がこう見ている、その作り上げられたその山口小夜子っていうのの向こう側にある、なんかもう一つのこうもっとプリミティブな世界っていうか、なんかもっと野生の世界っていうか、それを彼女はすごくこう持ってたんじゃないかっていうことをすごく強く思いましたね、私は。やっぱり70年代っていうのが、さっき欧米では日本がまだ認められてない頃に小夜子はあのパリに行ったっていう中で、小夜子のそのスタイルを変えないで行ったっていうことと、それと一つやはりあの日本人がやはり日本人を大切にして気づかせてくれたのもある意味小夜子だと思うんですね。で、日本人デザイナーがあの小夜子が先にあのパリに乗り込んで活躍してたことで、賢三さんにしても伊勢さんにしても寛斎さんにしても彼女自身の恩恵を受けて、それこそブームを作れたっていうところでは、小夜子が日本ブームの火付け役だったって言っても過言じゃないかなっていうのをすごく感じるところで、で日本でもあの1976年にあの揺れる眼差しという資生堂でもその切れ長の目ということを提案したんですけれども、私自身パリコレに行って70年代後半、やはり小夜子のあの切れ長の目に丸い目のブルーの瞳のクリッとした可愛いモデルがあの小夜子の目にしたいっていう、当時モデルさんをしていたトコさんっていうモデルさんに話を聞いたら、それこそ小夜子はあの舞台に出ると空気が変わるから、リハーサルするときにモデルたちがみんな見に行ったのよっていう話を聞いて、そういう意味ではあの一つ日本っていうことを欧米に印象づけるというところではすごく大きいものをあの背負ってくれてたんだなっていうのをすごく実感したことがあります。山口さんを見てて、てか特にこういう展覧会でまとまったものを見ると、やっぱりある種のねこう仮面っていうか、仮面って言っても能面っていうか、それは哲学的に難しい言葉でペルソナとかってそういう言い方もできるんですけど、だからちょっとこうメイキャップをしてる時のだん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 小夜子さんがこう役に入ってくっていうのは、ちょうど能役者が舞台に出る前に鏡の間でこう面をつけて行く時と同じような緊張感だと思うんですよね。山口小夜子というこう面を一つポッとつけると、そうするとちょうどお能であのどんな悲劇もどんなあの違った劇もお面一つで全部演じ分けることができるように、その山口小夜子という面をつけた瞬間になんかいろんなドラマがそこで始まるって、そのことをものすごく自覚的にどっかからあの分かって、ご自分もその現代の能をね、ある意味ではねその作りながら能を
舞おうとしてたんじゃないかって感じが僕はするんですよね。佐代子という能面でもってその何か世界が開くっていうのはものすごくよくわかるあのお話で、あの佐代子さん聞くとあのまさにそうだっておっしゃるような気がする。つまりさっきからあの佐代子を やるってね、演じるという字を書いてやるっていうことの意味があの今おっしゃったことだと思うんですね。マリリン・モンロー、三島由紀夫、マルセル・デュシャン、山口佐代子って、その人たちみんな佐代子に近いんですよ。つまりマリリン・モンローはマリリン・モンローという面をつけた、それからあの三島もまさにあの仮面の告白なわけで、仮面の告白という名の仮面であってペルソナの世界で、デュシャンもそんな感じがするっていう、そうするとそれで佐代子っていう4人が全部それぞれの面を持ってて、ただ一つの面をつけることによって何かをこう開くっていうことをするんだけど、が私の場合はあの自分がただ一つの面っていうのを持ってないんですよ。面を喪失してるんですよ。で面を喪失しているので、さまざまなその面を持った人の面をつけてるっていう、でもこれじゃないって言ってその面を喪失した人間なんですね。五反田のデザインセンターというところで、私があの色のカラーをテーマにした連続ワークショップをやってる中で、ゲストを招く中の一人に山口さんに来ていただいてこう話を伺った、この1時間だけ人の前でお話を伺ったということです。でその時にあのこのゆかりの品というのでバラが置いてあるのが分かると思うんですけど、この私がいろんな人をこうゲストに招いて、何かそういうことをたくさんやってるんですけど、バラの花を捧げた人が2人だけいまして、あのそれがあのドイツのダンサーのピナ・バウシュと、それからあの山口佐代子さんだって、なんか私にとってはどうしてもバラを捧げなければならない人であったと。私はやっぱり佐代子とやった作品がベストだと思うんですけども、あのふっと今日何があるかなと思った時に、佐代子にもらったポーチが一つと、それから佐代子がこれは資生堂の商品になるんですけども、あのシュウォレットの線入りのマスカラっていうのが佐代子が大好きで、あのずっとこれを愛しててくれたっていうのがあって、これはまだ未だに売っているっていう商品で、なんか身近にあったポーチとあのマスカラを一品なのに2品選んでしまいました。僕はねあの今あの、富川さんがあのそれは作品を置きたいというふうにおっしゃってたんですけど、僕の場合は本当はあの佐代子さんの声なんですよ。でもちろんあのお芝居とかやってらっしゃるし、あの、まあ、いろいろなインタビューとかにもお答えになってるから、あの声はあのいろんなところでこうあるんでしょうけど、自分にとっての佐代子ってサイレントなんですよ。なんか何なんでしょうね、あの声がの世界があってもサイレントな世界っていうのが非常にこうイメージとしてあって、私にとって美とはワクワクすること、ワクワクするもの、それは美しくなったした時の表情とか、いろんな仕事を通して美って感じた時にいつも私はときめいてワクワクしたりワクワクするものだなっていうのを実感してるからです。何かこれ見た瞬間にこれはここでこう咲いてるけど、でも何かここにはここに だけじゃないものがある、だから異界があるっていうことですよね。なんか違うものがある、うん、そういうことがあの美のもう一つ の向こう側っていうか、だから美はどっかで怖いものでもあって、それが分かった瞬間に我々は目を閉ざすかもしれないし、で佐代子さんはそういう意味で何かいつもそのただこう綺麗に整ってるっていうんじゃなくて、その綺麗に整ったものを
超えた時に向こう側に何かまさに仮面が一つあるだけなのに、その仮面を通してなんか全然、だから美はそういう意味じゃ扉なんですね、美の場で扉であって、だからその意味では美ってのは常にこう両方の力を持ってる、でそれは魅力ですよね、我々にとってはね。こう言えば西郷さん喜んでくれるかなということで言うと、美というのはアナーキズムであると、そう思います。で、あのデモクラティックなものでもないし、ディクテーターでもないと。つまりあの100人いたら、あの100人の画家がいたら、100枚の違った絵があるべきなんだと思うんですね。で、あの100人いて60人が美しいと言って40人がそうじゃないと言えば、それは美しいことになるのかというと、そうでもないし、100人いて100人の人が全員一致でこれが美しいと言ったものが美なのかというと、それも違うだろうと。独裁者でも民主主義でもない、あのみんな違うっていう、ここにあの3人いて3人3様なんかあの違ってたりするで、だから語り合えるっていうことがすごく面白いことだし、あのこの美の特権だと思うんですね。これあの政治のアナキズムは成り立つかどうかわからないけれど、美のアナキズムは確実に成り立つと思うんですよ。そういう意味であの 美はアナキズムであるというふうに、言って、西郷さんどう、いいねと言ってくれると私は信じたい。